ス秋元、ここは積極的に打ちに行きます。江坂、江坂おそらくこれ入ってきて2本目ですかね。シュートはオフサイドグラブです。38.2キロ先、一応これカスタムできるようになっています。まあここでですね、見たら、左か、それこそ右のボタンじゃなく左、今日は栃木 FC とホームで試合です。栃木は矢野貴章選手ってフォワードで強い選手がねいるんで、まあ、クロスの対応だったり競り合いでボールが落ちたところの、ね、反応だったり、そういうところを集中しないといけないなっていうふうに思ってます。多分雨降ってるし相当ジメジメした中で戦うと思うんで、消耗戦になると思うんで、僕もいい準備して決定的な仕事がねできるように頑張りたいと思います。いい準備します。試合いってきます。何試合連続5やで、5大したことないね、全然普通でしょ。こっからちょやめえ俺苦手やねんこういうのやめてや、恥ずかしいから。見える俺の足どうでした？あれはスーパーですよね、うん、まあ、確かにバス良かったっすけどね、うん、確かに YouTube? 行け、あごに歌ってください。歌う、しゅうちゃんなんか歌ってください。よかったよ、YouTube、 野田は YouTube。
知らんこの歌の歌もしてるよ。乗せれるか。ヒカキンだった。だいぶ使えません。今日は、栃木に 1-0 で勝ちました。本当、ホームでね、まだ勝ててなかったんで、大事な大事な、こう、ホーム、初勝利、もう、だいぶ遅くなっちゃいましたけど、初勝利できて、よかったと思います。僕は、残り15分、10分ちょっと出たのかな。まあ、あんまボール絡めなかったですけど、まあ、1-0 でしっかり、こう、ゲームは終えれて、よかったと思います。まあ、来週以降、連戦もあるんで、まあ、僕自身、しっかりコンディション整えて、チャンス来た時に、しっかりパフォーマンス出せるように、チームの勝ちに結びつけられるように、しっかり、準備していきたいと思います。明日セット、休みなんで、しっかりリフレッシュして、またコンディション整えて、おまけから頑張りたいと思います。お疲れ様でした。